った形の、もう幅取れへん滑りだよね。これ天才よね、考えたの。向こうもどう取らんくない？おらん、おるくない？あ、なんかワンチャン広場みたいな、あったんじゃないですか。あったあったあった。しかもやっぱこう奈良らしく建物が変わらなのよ。そうですよね。多分週末、今日平日やけど週末は結構おるんちゃうかな、人。うん、なあ、あれドックなんやね。まだ言うかあるわ。あら、結構だから子供飽き飽きせえへんような。私はその遊具もその場所によってその年齢別に分けられてる感じしますね。もっとちっちゃい子用やもんな、ね、滑り台とかめちゃくちゃ短いし、うん、考えられております。無駄を使わない新しい飼い主さん募集中という。わあ素敵ですね。保護犬とかあれですね、あれや、スッキリの人、あれやね、じゃあ誰やのあれやね、保護犬活動してる人ね、あの人やね坂上忍やね、忍やね、忍言うななるほどね。そうやね、いい感じ。またなんかこう週末やるんだよ。あ、すごい、売店もさっきやったんやけどね、終わってもた。はい、しゃしゃ、3時まで3時までやった。はい、しゃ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 。ついでにここでなんかあの次のスポットを見ときますか。また次回来れる場所を、そうですね、スポットを見つけて。これはあの地域の人が作った地図らしいですけど、ってことは結構正確な。あ、これしかも昔の、左が宇田アニマルパーク現在地ですね。はい、あのちょっとあの色あせすぎてちょっと分からんけど、さっきのやつで めっちゃ顔めくれめくれましたね、これ色分かるぐらいすごい。見てください、これもう終わっちゃったんだけど、これ毎年こうやってウダアニマルパークライトニングセレモニーほんのりアンドンっつって、約4000個のアンドンが公園を照らしてたみたいです。すごい。これから始まる。